きげんよう、ショータイム二戸の友人屋です。 T 隊長です。隊長でございます。はい、今日は2023年、5月26日、はい、はい、もう5ヶ月終わったんですね。終わりますね。ちょっと皆さん、充実した今日を送ってますか？日々を、日々、そう、長野県で、はい、痛ましい事故があったじゃないですか、はい、事件が、はい、で多分あのおまわりさんは、はい、今日家帰ったら、はい、プリン食べようとかね、はいはい、60何歳とね、44歳だったかな、はい、多分家族がいて、はい、娘がいて、うん、って考えると、うん、なんかちょっと詰まりますよね、胸が、はい、要はあのバカボンドっていう、はいはい、井上武彦さんの漫画があるんですけど、うんうん、一本松のところで、はい、吉岡の門下生、うん、60人だか40人だかと、うんうん、一人で戦うっていうのがあるんですけど、はい、あの中でその吉岡の門下生の中の一人が、はい、まあ、おばあちゃんと過ごしてて、はい、で、あ、なんか今日出かけるのかいみたいな、うん、ちょっとあの吉岡ので出かけるからって、うん、お餅残しといてって言うんですよ、はい、帰ってきたら食べるからって、はい、帰る気満々なんですよ、うんうんうん、彼は、うん、っていうぐらいの、うん、なんていうんだろう、意気込み、はい、片や、うん、戦うあの、まあ、バカボンドっていうのは宮本武蔵を描いてるので、はい、まあ、武蔵なんですけど、うん、もう決死なんですよね、うん、必ず死ぬと書いて決死っていうところで、うん、バチって二人が会うと、うん、そのお餅残しといてって言ってた彼は、うん、こう思うんですよ。覚悟が違うって、はい、僕は今日その誰かがやってくれる、うん、まあ、こんだけいるし、こんだけ何十人いて、はい、僕よりも強い人が何人もいるんだから、うんうんうん、どうせ誰かがやってくれる、うんうんうん、僕はやらない、うん、っていう気持ちで来ていて、うん、で、ああそうなんだって悟るんですね、そこで、はい、僕は今日一生懸命じゃなかったみたいな、うんうんうん、あ、ドブドブドさん、はい、こんばんは。あ、61歳の方は定年退職後の再雇用で、うんうんうん、まあ、65歳まで雇ってくれるなら、はい、うんうん、通い慣れた職場感覚ですよね。まあそうですよね、はい、まあ、全然悪くないですよ、だって、うんうん、平和な国ですもん、基本的には、はい、ただなんかそのなんか交通事故って、はい、結構な確率で起きてるんですよね、はい、なんか隕石が落ちて人に当たって落ちるのは、うん、なんか何百万分の1ぐらいのケース、うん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 、で飛行機事故とかも、はい、まあ、何十万分の1ぐらい、うんうん、でなんかね、交通事故って、うん、なんか1万分の1だったかな、はい、確率的には、うん、なんで結構近いんですよ、はい、で僕も基本自転車で通ってきたりしてるので、うんうんうん、いつピーンって跳ねられて、はい、っていう、なんていうんだろう、ぐらいの覚悟で生きてるかとは思うんですね。まあ高いといっても低いですからね、考え方によっては、はい、そうですね、はい、でもなんかその生かされてるなって、はい、こういうのが起こるたびに、うん、なんかそのバカボンドのそのエピソード、はい、帰ってから食べるからって、うんうんうん、いうのをね、なんかちょっと今、うん、ちょっと今日遅くなったんですけど、はい、この前に、うん、義理 の弟が会社を何個か経営していてっていう、はい、あの食事をしていたんですけども、うん、お墓参りに行くと、はい、ちょいちょい行くらしいんですね、結構頻繁に、うんうん、で結構なんかそのうちの社長もそうなんですけど、うん、ことあるごとに、はい、あの先祖供養をおろそかにするやつに、うん、いいクリエイターはおらんみたいなのを常々言っていて、うん、でそんな今日彼からも、うん、なんかお墓がどこにあるかみたいなこと聞かれて、うん、あ、僕地元にありますって、うんうんうん、どれぐらいで行ってますみたいな話をしていて、うんうんうん、あのまあ年に2回ぐらいみたいな、うんうん、盆と正月、うん、なんで行かないんですかみたいな、うん、っていう話になり、はい、なんか僕らはいつか死ぬんですよって、うんうん、あ、僕はこの話をしたわけじゃないのに、はい、で僕らはいつ死ぬかわからないのに、うんうん、なんかまあゆうじ君を、ゆうじ君って言っちゃったあの、はい、否定するわけじゃないけど、はい、なんかその辺のなんか覚悟の弱さみたいなのをなんか見透かされた気がして、うん、で僕はなんかそのいつ死ぬかわからないから、うん、みたいな話をされてですね、うん、あ、俺はぬるいのかもしれんっていう
はい、フラフラしてますね、なんかね。まあいいんじゃないですか。体調はなんか、はい、体調は体調でね、そうなんですよ、うん、その位置でフラフラしてないんですよ。わかんない、わかんないですけど、はい、僕はなんかね、どうしてもね、なんかね、このフラフラがね、うん、不惑の、まあ、その、まあ、信念なんですかね。信念なんだと思います。はい、信じてるかどうか。そう、信念がね、うん、多分弱いなと思い、うん、OK 分かったと、うん、これから毎月お墓参り行くよとりあえず形から、形から、まあ、その何かじゃないですか、その信念も関係ないと思えば関係ない。ただ僕お墓参りは行ってる方だとは思うんですけど、はいはいはい、毎回やるのは、うん、要は何て言うんだろう、自己記念なんですね。自分のために言ってるんですよ、はい、僕は今こんなところでこんなことをやりたいですって、うん、お願いしますって、うん、何にお願いしてるか、まあ、日本は結構人が死んだら神様になる国なので、はいはい、ただこれってアファメーションと一緒じゃないですか、はい、俺はこうなるっていうの、うんうん、で彼も、うん、いや僕は頻繁に名古屋に住んでるんだけど、うんうん、お墓が横浜だと、うん、あの2ヶ月に1遍ぐらい行ってると、うんうんうん、なんで君はその地元に住んでて行かないのって話をされて、本当、うんうん、そうだねって、うん、っていう念じる、うん、信じて念じる、うん、この辺で行こうかなと思ってます。はい、私なんかお墓参りとかなんか大事にしてることってあります？ないです。ルームエイトを大事にします。毎日いるわけですもんね。はい、はい、探偵はバーにいるじゃないですけど、はい、隊長は必ずここにいますからね、はい、このなんかね、信じて念じる、皆さん信じて念じてますか？うん、うん、なんかそれが覚悟ですかね。そうなんだと思います、うんうん、隊長ここで死ぬ覚悟ですもんね。ここで死ぬ覚悟です。僕ここで死ぬ覚悟どこかで死ぬ覚悟はないんですよ、はい、だからなんかそのどっかで信じて念じるっていうのは、うん、多分信じてるのは自分なんですもんね。自分ですよね多分、うん、それが宗教だったりご先祖だったり。でもそれは、はい、俺は自分のことを信じてるよって話ですもんね。まあ、結局そこなんじゃないですか。はい、そのまあ、本当に、はい、なんかこう神様に念仏唱えたら仏様、はい、阿弥陀如来、はい、なんかわかんないですけど、はい、念仏唱えたら本気で願いが叶うって思ってる人は少ないんじゃないかなって、うんうん、結局はなんか、うん、ああしたいこうしたいは結局は自分を信じて念じるんですもんね、うんうん、まあ、あとはこう見守っていてくださいぐらいの感じですよね。っていうのをね、うん、ちょっと今日義理の弟、はい、年下なんですけど、はい、本当そうだねっていう話で、はいはい、